で、次の日。次の日は八戸についたところだから、これか。で、この日はもうほとんど休息日、休養日にするつもりでした。だから距離が何キロだっけ？それでも50キロぐらい走ってるんですね、この日も。私にちゃあんまり足休みはなってないな。マットを引いて、その上にそう、毛布をかぶって寝ます。そうナイスですね。北海道とお別れでした、これで。で、朝4時45分に到着なんですけども、それよりも早くアナウンスがあって、車の人は、自分の車のところに戻るようにって言われて、そっからえらい待ちましたよ。これ車とか乗せるところが、フロアが2つあって、私は上の方に来たんですけど、これがそのスロープで、こうなってるんですよ。で、これが4時45分に着いて、結局降りたのが、これ牛ですね。この黒いやつは確か横向きにつながれてて仕切りがあったはず。ちょっとこれだと仕切り見えないですね。降りたのが5時半でした。45分ぐらいかかってます。で、毛布の話があって、ストレスが、牛のストレス私も気になるんですよ。より区間。これ多分どっちからも降りられるのかな、前も後ろも。戦車はいけるんじゃないかな、このサイズだったら。で、フェリーの全体像はこんな感じです。そう、牛の輸送トラック多かったですよ。全部で10台以上いたと思います。そう、シルバープリンセス。戦車もやっぱ運べますかね。十分いけますよね、このサイズだったら。そう、なんかロゴが今風ですよね。昔のフェリーじゃない。まあ、ロゴだけ見ていってますけど。餌とかは一晩餌抜きじゃないですかね。あと、糞尿も垂れ流し状態になるだろうから、快適な環境ではないでしょうね、牛にとって。90式は重すぎますかね。あれ、何トンあるんだっけ。まあでも船新しかったです。で、日がちょうど昇るくらいです。5時半ですね。朝5時半で、私はこの時まだこの日の予定立ててなくて、前の晩に立てようとしたら船酔い仕掛けてきたんで慌てて寝たんですよ。ヘリポートで、このフェリーターミナルでの中のまだ空いてないレストランでこの日の予定を立ててました。古いの、そうですね、サンフラワー。フェリーは、いや、それほどではないんですけど、私は、乗り物よりしやすいんで結構。最近口がそうなんですよ。特に今回ってないですね。なんでだろう。姿勢が悪いのかな？今かなり、かがみ込んで喋ってたんで。あとは慌てなきゃいいんですかね。脳梗塞。怖いな。ではまだ朝ごはん食べてないんですけど、ストロベリーなんとか飲みながらで、結局ですね、八戸の情報サイトで情報を見て、朝市が2カ所でやってるって書いてあったから、そのやってるのの一つのこの睦港っていう駅の方に最初向かって、で、八戸駅を見て、であとは一番近くにあるユースホステルに泊まるっていう構想を考えてました。途中寂しく、それ言ったら北海道の方が人いなかったですね。そう、初老だし、ソフトクリーム好きだけどこの時食べてないです。事前にきっちりと、そうなんですよ、私は仕事もそうなんですけど、予定立てるのがすごい苦手で、ソフトクリームはまあ250円からかな。ソフトロベリーなんとか、青森初日、そうでしたっけ。気温はですね、全然寒くないです、この日も。今回寒かったのは十和田湖のあたりだけかな。で、これ何川だっけ、まあ、出航していく船がいましたね。ユースの半分以上、いや、そこまで行ってないと思いますよ。全国の人は7割ぐらい泊まってるのかな。1割ぐらいは行ってるかな。そう、いや、でも予定はちゃんと立てれば立てられると思うんですよ。だけどなんかめんどくさくて行き当たりばったり、そうなんですけど、やっぱり
旅行中にルート取りで苦しむっていうのも、なんかちょっと旅行の楽しみにそがれてる気はしますね。で、これが睦弥納豆駅。で、市場っていうのがどこにあるかと思ったら、これのことだったんですね。新鮮な海の幸、確か八戸市営なんとかだったはず。なんていうか、魚菜小売市場か。魚菜小売市場。一応ユースカインです。立てるとき。うん、その楽しみもありますよね。ん？タコ。ああ、塗ってないですね。赤く塗ってないですね。まあ一応生きてるタコは赤くないはずなんで。で、なんかこんな感じです。こういうのが3列ぐらいあるかな。で、市場ってなんかみんなが掛け声かけてるイメージじゃないですか。こっちの方ってあんまり掛け声ないんですね。それか、朝のラッシュが終わって今一段落ついてるのか、割と静かなもんでした。うん、卸売じゃなくて、まあ小売普通に売ってる状態なんですかね。うん、まあ観光用でもあるんだと思います。で、朝ごはん。そこら辺で惣菜とか魚を買ってきて、ご飯と味噌汁を買うと。こっちが100円100円で、あとは好きなもの買ってくるって感じですね。和商市場のか、釧路の和商市場の勝手丼みたいな感じ、もうちょっと自由かな。月に1回賑やかに、あ、そういう日があるんですか。これは普通の平日の朝でした。で、買ったのが、確かカラスガレイ。カラスガレイ生干ししたのを焼いたやつと、あと、これ透明じゃない、透明じゃないかってのは新鮮じゃないっていつも言われてるんですけど、まあ、美味しかったです。こっちが150円で、これが200円かな。で、トータルで650円。あ、あとこれ100円の、100円のウニメカブ。これも合わせて。まあ、普通ぐらいかな。ん？時報前。あ、買っちゃう母ちゃんのことだと思います。いや、ママの魚じゃなくて切り売りしてます。旅の醍醐味。海産物、そうそう、乗せ放題というか、まあ、それ全部買うんですけどね、別々に。うん。あ、私は生ウニが好きですね。なんだっけ。瓶詰めになったあのウニは酒の味がするやつ、なんて言うんでしたっけ。あっちのはちょっと苦手なんですよ。酒っぽい味がするから。そう、地味に高くなりますね。あ、エビ買ってないな。イクラも買ってないな。ん？あ、ウニメカブ、メカブ、メカブ。昆布かな？メカブって。で、このカラスガレイがかなり美味しかった。生干ししてあるんで、干物の味もするんですよね。で、まあ見た目ちょっと、あんまり色がないですけど、割と満足しました、この時は。うん。カラスカレー美味しかった。で、その後、通りかかったのが、100円で、ポットにコーヒー入れて売ってるおばちゃんたち。まあ、1人しか映ってないんですけど、確か3人ぐらいで売ってたかな。で、これは中でコーヒー作ってて、それをポットに、表に持ってきて売ってるって言ってましたけど。で、これウィンナーコーヒー100円。生クリームがえらいたっぷり乗って、最初しばらく掘り返す必要があります。この時あれですね、ヘルメット被ってたから、なんかおばちゃんたちと話す雰囲気にもならなかったけど、ヘルメットそこいらに置いてやってればよかったかな。うん。ウィンナーコーヒーも普通のコーヒーも多分コーヒー自体一緒です。ウィンナーは、いや、これ生クリームです。で、その後コメントで、八戸駅っていうのは実はあんまり何かあるわけではなくて、この途中にある元八戸っていうところの方がいろいろあるっていうんで、そっちの方を見に行きました。で、それがこのこれ本じゃなくて元でいいんでしたっけ？元八戸。あ、でもちゃんと絞るやつから絞ってましたよ。絞るやつから絞ってました。私はクリーム食ってから混ぜて飲みましたね。あ、本ですか？失礼しました。あ、厚木と本厚木の、そんな感じか。なるほど。で、こっちの方が商店街が近くにある感じなんですかね。で、鈍行が上に止まってますね。2両。確かこれは白地に青ラインだったっけ？ちょっと映ってないですけど。工藤パン、湯豆パンって書く工藤パンですよね。
ロゴがどう見てもこうでした。あれってデザインなんですかね。それとも本当にまさかカタカナのユと書いてクって読ませるのかな。確かディーゼルじゃなかったかな。でこの本八の兵器の中がちょっと面白くて、店がいっぱい入ってるんですよね。食べ物屋さんとドラッグストアがあったり、あと小さいゲームセンターみたいなコーナーがあって、これは、この中にロッカーの鍵が入ってて、でロッカーに商品が入ってるっていう。私これ初めて見ました。バルーン、あ、これ多分店名じゃないですか。バルーンそば、バルーンラーメン。確かになんでバルーンなんだっけ。で、車嫌い、まあ嫌いってことはないんですけど、移動手段としては電車とかの方が味があるなと思ってます。いい、本当に どうなんでしょうね。確かとフィギュアとか、あとこれなんだっけ、ジョジョのなんとか、これもフィギュアか。なんかよくわからないもの入ってました。あ、そうそう、ソニコ、確かそれで、あとこれ、閉店してるわけじゃなくて、ちょうど直前だったんですよね。確か10時から開店だったんですけど、なんかレトロな看板の店がいっぱいありました。電気商会とか美容室とか、おもちゃの東京堂とか、なんか面白そうなのあったんですけどね。もうちょっと待ってれば開いてた、中見られたと思います。うん、これ全部駅の中に入ってます。製造終了、秋葉っぽい。あー、ラジオデパートっぽいですね。そう、間口が、あとなんか衣類が 30% 引きとか、えらい景気のいいこと書いてありました。この日の ポスターだっけ、なんか紙が貼ってあって、でこれが近くの宮城公園でしたっけ。確か三戸八戸でしたよね、この3と8っていうのは。どういう話だったかな。この名前がついた由来が忘れました。まあ元城があったとこです。あの八戸に2つ城跡があって、こっち側の1つの、八戸城だっけの跡ですね。商店が町おこし、多分そういうことで揃えてあるんだと思うんですよね。宮城か、うん、八戸城の跡で、ここからちょっとだけ市街地が見渡せます。まあ見渡したところで市街地なんですけどね、普通のこんな感じです。ん、あ、あと5分、あ、もうあれもうあと5分、そんな今時間経ってたっけ。で、八戸城の本丸跡ってこんだけです。特に建物は残ってなかったですね。いや、お仕事辞めてないです。で、これが、本八戸の近くにある市街地かな。一応メイン通りですかね、ここのところ。JK、突された人ですかね。実はあそこ写真が一枚も残ってないです。で、これは、なんだっけ、博物館というか、なんかいろいろ展示されてるところで、あ、ミュージアムか、ハッチ。ハッチと書いてハッチ。なんですけど、配信で正式に中入ってもいいですかって聞いたら、上の方にある事務所で、許可証をもらってくれば大丈夫ですって言われたんですけど、そこまでしてもしなくてもいいかなと思って、この時は退散しましたね。ハッチ、ん、ポータルはどういう意味なんですかね。これはなんとなくそのポータル難しいな。あとこれは何のモチーフだっけ。うん、多分ハチの部だからハチだと思います。許可証とは、いや、ちゃんと許可する、取れば大丈夫だったと思うんですけどね、ちょっとそこまでしなくてもいいかなと思って。狂犬あ、玄関、あとこれ市内バスかな、なんかちょっとイカネタが入ってたんで写真撮りました。なんかちょっと分かりづらい。ちょっと牙でお出迎えです。他にもなんかあれと同じモチーフの、なんだっけ、水飲み場がありましたね。
で、もう一個の城跡が、こっちの城跡なんて城だったっけ、いちいち忘れてるな。長根公園、なんだっけなんだっけ、いや違う、こっちじゃない、こっちだ、根城か、根城、 ありがとうございます。根城、そうですね、根城っていう方が割といろいろ残ってるとこで、でここで見ては回ろうとしたら、ガイドのおばあさんに必ずガイドするっていう風なこと言われて、で私はその時コメントはずっと見てなかったですけど、いろいろ言われてたんじゃないかなと思います。そう、根城、根城、根城じゃなくて根城、そう、お姉さんに、そうそう、で結構広い公園で、何歳ぐらい、60歳以上だと思うんですけどね、あ、本当悪口言ってなかったですか、すごいな、だとしたら本当に皆さん訓練されてますね。あ、そう、普通にあたり1時間かかるって言われたんで、2、30分でお願いしますっていう風に言ったところですね。で、なんかこんな感じで、餅だと思って反応したらこれ違いましたね、確か大根と豆腐でしたよね。いや、根城と書いて根城って読むらしいです、根城。結局2枠かかって、そんぐらいかかったかな。長かったんですよね。この、南部諸行って人がこっちにやってきて、 お城を建てて、そっから二手に分かれてみたいな話があって、でこの辺りは名前が羅列されてくるとさすがにちょっと眠くなるかなというのがありましたね。でこの人です、諸行さん、この人が、10世代ぐらいこっちにいたのかな、この一族の人が。 あと30秒ですね。今日もなんか進んでないな。じゃあ最後にこの発色で食べたお寿司の写真で今日は終わりたいと思います。ありがとうございました。明日また続きやります、多分。あ、そう、吉川元春、先祖にいるのかどうかいまいちわからない。透明のはですね、マグロコラーゲンとか書いてあったやつだと思います。まあ、味はあんまないんですけどね。じゃあまた明日、ありがとうございました。よし、あれ、すいません、コメントが見えてない。これをコピーしてこっちに貼り付けてスタートと、これでよし。いらっしゃいませ。5分過ぎたけど、まあセーフかな、自分的には。こんばんは。じゃあまた1分スタートでやります。はい、いらっしゃいませ。この時間からだと4枠、まあ週末だからどうかな。まあその時考えます。いい声です、いい声ですね。そうでしょうか、あんまりそう言われないです、リアル生活では。昨日はどっからどこだっけ、まあいいか。じゃあスタートします。で、夏休みの北海道青森旅行のこれは何日目、これは25日だから5日目ですね。5日目、フェリーで苫小牧から八戸まで渡ってきて、で八戸でちょっと足休みにうろうろしてた日ですね。それでも50キロあった。86歩、いらっしゃいませ。86歩、なんでしょうか。で、苫小牧では雨が降ってきたりして、寿司を食べ損ねたんで、コメントでおすすめだったこの発色センターってとこ行きました。八戸何センター、食べ物センターに行ってきました。うん、いつも10時のつもりなんですけど、準備してたら写真整理やってるとちょっと遅れちゃいますね。いらっしゃいませ。で、これが発色センターの1000円のお寿司ランチみたいなやつです。これお吸い物もついてるんだったかな。これの豪華版の1500円ってのもあるんですけどね。数が増えるんじゃなくて、確かイクラとウニが入るパターンだったはず。
その2つだけで500円違うのか。これなんかあのマグロコラーゲンとかいうやつだと思います、多分。これがメニューなんですけど、あの透明なやつってこれぐらいだと思うんですよね。可能性があるとしたら。それ以外のところのイカのあたりがちょっと怪しかったです、私は。どれがどれだか。十分豪華。これで1000円だったら安いのかな。結構あの、お寿司のパックとかも、あの、店先で売ってるんですよ。コリコリってほどでもなかったかな。プチプチに近いかな。どんな感じだったっけ。あんまり印象残る味はなかったんですよね。あの、歯応えだけな感じでした。お盆で。うん、お寿司の店3軒この時開いてましたね。で、本当はもっと大きな、あの、なんだろう。店が固まってるエリアが普段は空いてるらしいんですけど、この日が定休日で、あの、一部しかやってなかったんですよね。そう、コラーゲン。そう、あの、イカ透明らしいんですけど、私透明なイカ未だに食ったことないです。旅館とかであったかな？あったかもしれない。なずき、なずき。あの、イカのなずきってやつですかね。マイカのなずき。どれがなずきかわかる人いますかね？イカはこれとこれと、あ、これ二つだけか。どっちがナズキなのか。これよく見るやつだからこっちがナズキなのかな。あ、ヒラメじゃなくてカレイ。いくら、これで1000円です。おととい、呼子ってどこだっけ？名前は知ってるけど場所が行ったことないので。あ、順番通りかな。ホタテ、エビ、マイカ、メバチマグロ、あ、ほんとだ。シメサバ、これマイカの耳なんですね。で、サーモンでコラーゲンで、卵、カレイの縁側、ナズキってこれか。どこの部位だかわからない。茹でてあるんですね。というわけで、うん、あの、寿司と茶虫もついてました。寿司。で、これは、八戸の何線だっけ？この辺り走ってるのは、あ、2本ありますね。どっちだろう。発色センターの後、戻って八戸に行く途中に見たから、八戸線の方ですかね。の鈍行列車かな。デザート、あ、茶虫です、茶虫。お寿司と言ったら茶虫ですね。なんでかわからんけど。発色センター、お寿司屋さんはですね、発色センターの、なんてとこだったっけ？定休日でも空いてる方のエリアの、入ってすぐのところのお店でした。名前忘れました。あ、唐津って佐賀県だっけ？メインの浜のちょい向こうあたりでしたっけ？唐津。うん、八戸線ですかね。おでこ、あー、イカのおでこ、どのあたりだろう。青森って何もない。あの、私が好んでいくところは大体何もないですね。お、いらっしゃいませ。呼ぶ子呼ぶを。イカのおでこ。うん、土日雨ですね。あの、イオンがしてるクロスバイクをあの店に持ってきたいんですけど、なんとか雨の合間塗って持ってきたいんですよね。本当は今晩、あの、降ってくる合間いけるかなと思ったんですけど、あー、今雨のど真ん中だ、この辺り。あ、西区からあの辺りからですよね。で、こちらが、本八戸じゃなくて八戸駅の方。で、豪華なんですけど、駅前はそんなにいっぱいあるわけじゃなかったですね。何があったっけ？東急ホテルみたいなやつとか、店はなんかたくさんはなかったですね。うん、大都会、無機的に、無機的にかな。あ、そうそう、で、トツの写真が残ってなかったんで、こっちの方だけなんですけど、これはトツの写真です。トツの方の。ですね、もともとこの時じゃなくて、さっきの発色センターから出てきてしばらくしたとこですかね。で、たまたま車道の右側のさらに外側の歩道を走ってる時に、声かけられて、で、実はトツだったっていう。で、その時一旦挨拶して、で、その後コメントで、USB ケーブルを渡し忘れたってコメントがあった後、八戸駅前で、
100均の USB ケーブル延長ケーブルいただきました。私がそれ探して何度も100均の店に入ってたんで。そうで、ちょっと確かお名前も聞いてなかったですよね、この時で。実はあの この時が2回目に会った時の撮った写真ですね。で、実は3回目もあるんですけどね。で、3回目も写真がないんですよ。そう、もらいました。JK、これは JK なのかな、キャラ的に。いや、わかんないですけど。これは何ですか、窓紛かなんかですか。窓紛かなんかだと思うんですけど。ん、3回目が、いや、JK って言うのもあれだけど。あんこさん。よくわかる。あ、じゃあ合ってるんですかね。この次の撮影、そうそう。これどこに、車じゃないかな。確か車で来られてましたよね。で、ケーブルいただいて、で、その後これなんだっけ。八戸だから何のお祭りでしたっけ。あの、記念撮影用の三脚があったんで、あの、コメントで撮れと言われたんで撮りました。はい。八戸24万人ってどのぐらい多いんだっけ。あ、三社大祭という名前のお祭りなんですかね。そう、あの、三脚あると一人でも取れるので。三社大祭っていう風に書いてあるんですかね。で、ねぶたとかとは違って、人形がいっぱい載せてあるんですよね。で、これは結構幅がでかい。縮小した写真じゃ読めない。オリジナルの方だと多分読めると思うんだけど、八戸三社大祭のなんとか由来かって書いてあるんですね。で、これ飾ってありました。山車祭り、出しって読むんでしたっけ、これ。八戸のは、ですね、ねぷたは、弘前の方。いや、人形もらってないです。土地屋さんが、顔の代わりに写した、確か1回目の時もそうでしたね。座ってます。まさか変な人。まだヘルメットかぶってないだけいいですね。で、それの近くのサバだらけの店で、なんて店だったかな。まあ、割と小さな売店みたいなところなんですけど、あらゆるサバ料理が、サバオくんとか鮭フレークって、違う、サバフレークだ。サバオくんサンドとか、あ、そう、サンドあったな、そういえば。サバの棒寿司。あ、で、あれ、これ、サバーガーですね、右端のは。確かサバーガーのはず。というぐらいサバばっかりの店でした。で、そのサバばっかりの店で、うま塩ソフト食べました。自分撮りの写真、そうですね、自分の写真はあんま撮らないんですよね。座ってる人って私ですか？いや、人形の方か。さっきの空間はですね、まあ、観光客の人はちらほらいたんですけど、まあ、平日なんで少なかったですね。フランス人のサバってなんだっけ？こんにちはだっけ、サバって。サバ、サバイバー。サバイス。で、あ、間違えた。で、この辺りでちょっと、パラパラ来てたんですよね。あー、この空模様。で、こっから、もう大変にゆっくりしたので、この宿のユースホステルがある奥入瀬町までずっと、国道はできるだけ避けていったのかな。本当あれじゃないや。本当はこの海沿い通っていこうと思ったんですけど、途中のですね、これ、八戸駐屯地で戦車とか見られるかなと思って、で、こっち行こうと思ってたんですけど、さっきの土地の方に教えてもらって、こっち行った方がいいっていう風に言われて、で、実際展示した後のこっちの方でしたね。こっち行ってたら多分滑走路がちらっと見えるだけじゃなかったかなと思うんですけど。サバ。コーン、何がコーンなんですか？あ、これか。コーンだとですね、溶けやすいアイスだと世話しないので、落ち着いて食べようと思って。そう、地元の方だったので。で、これが八戸駐屯地の、ヘリコプターのことは全然わかりません。なんか丸っこいやつと、あと、丸っこく、あ、箱服みたいなやつですね、これ。あ、箱服よく似てるな、これ。このあたりの形がすごく箱服っぽい。OH なんとかですかね。あ、今度分ちょっと、
まあ、口休めにもなりますよね。うん、大体展示してあるのって退役したやつですよね。UHOH で、あの肝心のっていうのはあれかな。あの、私が興味持ってる戦車はですね、こんなとこに展示してあったんで、外からだとちゃんと見えなかったです。で、こっちが多分61式戦車で、あの、これ確かあのゴジラとかでも出てくるやつですよね。で、こっちが74式戦車。フォルム的には私はなんか自衛隊の戦車の中で一番かっこいいんじゃないかと思ってますけど、この横にミサイルポットみたいなのがついてて、それが赤外線投光器だけど、これついてないのかな。そう、あのこっち側からで よく見えないんです。ちょうどあの向き違うけど、ハルダウンというか、あの全面守ってますね。で、あとこれは、無反動砲の何式だったっけ。ここに2本この無反動砲っていう、無反動砲なんですよ、がついてて、で、撃ったらすぐ逃げるために確か後ろ向きの座席が、運転席がついてるやつじゃなかったですかね、中に。61で、マニアの人の知識に。マニアの人の知識はもうなんか知識自体が目的になっているようなところがあるんで。あ、戦国自衛隊って実際にも使ってあるんでしたっけ？昔テレビで見たことあるけどよく覚えてないんですよね。あ、戦車めちゃくちゃあの燃費悪いらしいです。今そうでもないのかな。でもあんだけの重さを動かすから絶対燃費悪いと思いますけどね。方針ゴジラ。ミリオタですか？それほどでもないです。それほどでもない。シャコタン。うん、これ小さいやつですね。とにかく待ち伏せするとか、影から撃ってすぐ逃げるっていうのが目的のはずだったんで。まあ、もちろん実戦やってないんですけどね。あ、60式の自走無反動砲か。ありがとうございます。リッター100メートル。あれ、ティーガー戦士がそんなんじゃないんでしたっけ？で、あとこれは、私の頭の中の知識だと、あの対戦車砲なんですけど、違いますかね。対戦車とは別に限らないのかな。これは高射砲にしちゃちょっと角度が足りないような。90はリッター 400m、 1キロいかないのか。まあ、物理的に動かすのに必要なエネルギーは絶対ありますからね、いくら効率よくなったって。飛んでる飛行機の戦闘機だと、ああ、そうそう、飛行機も昔ちょっとだけ好きでした。いや、今嫌いじゃないですけどね。トイレは缶から、ん？缶から、缶にするって意味か。この枠悪いか。あ、まだ、もう半分過ぎてんのか。あ、ヤホーって言いますかね。そうですね、ヤホーって言い方ありますね。中ヤホー。1キロ。で、この写真は振られる直前かな。あの、この写真をここに挟んだのは、あの大騒ぎされた若い女性の凸があったからですね。何歳くらいの人だったのかな。結局写真も撮らなかったし、そうか、 GoPro に残ってるのか。あの缶コーヒーいただきまして、で、向こうの方にはなんか車に乗った男性が手振ってたんで、その人と一緒の人だと思うんですけどね。自転車乗り平気好き、いや、相関関係ないんじゃないかな。なんかそのベクトル違いますよね。基本そういうのが、うん、私子供の頃そうでもなかったのかな。あ、小松の、昔小松行ったことあります。ん、振られる直前、なるほど、うまいな、なんかうまいな。いや、別にそうじゃなかったんだけど、うまいな。自転車部隊は銀鱗部隊っていうのが昔マレーかどっかで実際にあったっていうのを漫画で見ました。平気好き、若い女性、 GoPro に、そう、 GoPro の方はあのとっさに隠せないんですよ。あの頭の高い位置になるのと、あとうっかり触ってレンズ汚れがついたらめんどくさいんで。でもウェブカメラは確かあの時隠しましたね。で、そこで突いただいて、その時にあのさっきの、USB ケーブルさんも一緒に、確か USB ケーブルさんも同じあのコンビニの駐車場に泊まってて、で、あの同時突になって互いにびっくりしてたっていう状態じゃなかったんでしたっけ。確かそうだったと思う。ただ私はなんか雨に降られ始めてたんで、かなり焦ってましたけどね。おかげであの写真すら撮ってないし、名前も聞いてないっていう反応が、あ、そうそうそう、あの発色前で声かけられた時にが確か今回の旅行の初突で、久しぶりだったんでまともに反応できませんでしたね。高橋さんいらっしゃいませ。
自転車はリッター。私はお酒の大蛇を飲ま走らないかな。カロリーかな、やっぱたまには女性トス。多分今までトスされた中で一番若い人じゃなかったかな。なんか忘れてる人がいたら失礼だな。カーボンの自転車、軽くて耐久性。私はですね、輪行の時にぶつけてへこんだりしたらめんどくさいなと思って、いつも考慮はしてない、考慮というかいつも考えてないですね、買う時には。あ、イギリスに、スイスにも確かあるんですよね。あったのかな、あるのかな。そう、同時多発。麦茶、麦茶って何の話でしたっけ。麦茶で、この後結構な雨に降られて、で、イオンに逃げ込んだとこですね、これは。自転車は、この時乗ってたやつは8万弱のやつです。で、もう一個マウンテンバイクで10万前後のやつがあるんですけどね。で、マウンテンバイクはこの旅行の時には飛行機輪行でディスクブレーキの ディスク部分が曲がったら嫌だなと思って、で、クロスバイク持ってきました。GoPro にはモザイクは入れますね。そう、忘れないようにしないと。あれですね、映像が1日10時間とかあるから、どこを編集すればいいか覚えてないと危ないんですよ。私も10時間見直してるわけじゃないので。そう、ヘルメットが。で、この時確かカート整理のおじいさんにかなり親切にされて、まあ、自転車そこに置いといても大丈夫って言われたり、あと放送終わった後にも、イオンの中のあの辺りに行ったらテレビが見られるとか、なんか、かなり、親切にしていただきました。特殊部隊で自転車使う、ん？特殊部隊？特殊部隊？ジョージア、エメマン、そうです。旅するには、いや、自転車自体はできるできないはないと思います。まあ、本人が合ってるかどうかだけじゃないですかね。下田っていう地名でした、結構。イオンがあったのは、確か、これか。下田、そうですね、下田、桃石、インターチェンジのすぐ近くのイオンです。あ、イオンモール下田って書いてありますね。そう、警備員じゃなくてですね、カートを、店の中に、運び直す人だったんですけどね。一応警備の意味もあったのかな。うん。銀鱗部隊、そう、銀鱗部隊。で、イオンの中は暖かくて広かったです。あ、下村今あったっけ？イオンはまあそうですね。しかもこういうモールになってしまうと。荷物の量次第、両方いけるんじゃないですかね。私の今のキャリアは、同じキャリアをそのマウンテンバイクとクロスの間で乗せ替えてます。ヘルメットで、下田白、ん？白石？百石って書く方じゃなかったかな。100キロ有名。いや、どうなんだろう。ピエリ・モリヤマ、すいません、わかりません。何のことだっけ。北海道の人はすいません。これ実は青森の今、ツーリングの振り返りです。北海道はですね、これの前の日まで、前の日かな？うん、まで、いました。白石、白石。ナンパーから来ました。いらっしゃいませ。どこから？あ、トンネルもそうですね。風もなかったり。で、これがテレビが見られる場所です。今日の結果が表示されてました。表示されてましたっていうか、まあ、相撲の時間だったんですね、NHK が。長期だと前にも、ああ、私後ろだけなんですよ。フロントバッグは昔つけてたけど、今はもう完全後ろだけしてしまって。荷物の取り回しがいいっていうところかな。で、この後また、雨宿りで雨が止んだと思って、宿まで10キロぐらいかな。残りを走って、そしたらまた最後に降られましたね。案外止んでなかった。あ、雪国。ん？ 445。あ、時間かな。桃石ですかね。桃道と書いたら、あれ？桃地ってのはどういう感じだったっけ？福岡の桃地は。福岡タワーがあるところは。青森は、今テレビでそんなのあるんですかね？時間差というか。イオンまで、確か200キロじゃなかったですかね、北海道の方で。あ、テレビが、そうかもしれない。で、ここが、カワヨグリニュースホステルって何とか読めるかな。あ、割と周り何もないとこなんですよね。
で、ここであの牧場とかレストランとか、あの一緒くたにある中にユースホステルもあります。ももちはももみちでいいんでしたっけ。トンネル走行中、あれさっき言ったっけ、トンネル走行中は私は 怖いってことはまずないですね。よっぽど狭いところでなければ、車が多いところでなければ。遠藤って誰でしょうか、わかんないです。北海道では相撲を取ってないです。青森でも相撲を取ってないです。で、部屋はあのユースホステル、本当にユースホステルらしいところでした。この板張りのところがまたいい感じです。こっちのこの、なんだろうこれ、元はかなりあの木製で年季が入ってるんですよね。対空砲の空自で、対空の自転車っていうのがあるんですか。対空の自転車、この辺だと、すいません、なんかあのコメントがだんだん追いつけなくなってきてます。ここはですね、1泊2食で5200円だったかな、確かそんぐらいです。そう、2段ベッド、廊下もいい感じなんですけどね。うん、で、あの泊まり客は私1人でした。まあ平日だし、場所もあんなとこだしって言ったら失礼かな。まあそういうとこにわざわざ好きで行ってるんですけどね、強すぎて。ロードは持ってないんですよ。ドロップハンドル、前昔じゃないや、昔乗ってたんですけど苦手なことが分かったんで、姿勢的に。で、食事はですね、あの夕食券渡されて、あのファーム内のレストランで食べました。あの最初にこのテーブルクロスの上にフォークとスプーンと、フォークとナイフと、あと紙ナプキンが置いてあって、何が始まるんだろうと思ったら、あのハンバーグ の夕食でした。まあ、チーズハンバーグですね。で、ちゃんとあの給仕の若いお兄さんがいて、あの今お持ちしますのでとか言われて、全然ユースっぽくなかったですね、こういうところは。まあ、実際ユースの中じゃないし。5000は高い。ユースは確かにお安くないですよね、今時は。まあ、でも人と話す、あの、コミュニケーション取れるっていうところと、あとはなんか自分に酔ってるところがあるのかな。旅情があるっていうか、なんかそんな感じです。ドロップがポジション、いや、なんかそんなレベルじゃなかったんですよ。あと、ブレーキが効きにくいのも苦手で、私はあの、高速に走りながらブレーキをその速度調整に使うタイプじゃなくて、あの、細い道に入ってったり、なんか急ハンドルも切るし、あの、ドロップハンドルの操作性が合わなかったってのもあると思います。で、自転車旅行の、あ、ダメだ、コメントすいません。あの、少し飛ばします。あと、デザートもありました。グラスは水ですね。あと、私が入った時にお客さんいなかったんで、店の前に2匹いました。でも写真撮るときは1匹、逃げてしまって、脇に逃げました。本当はですね、レストランに着いた瞬間にはレストランの入り口のところに2匹固まってたんですよ。でもその瞬間撮れなかったです。制動性だと、そうですね、急ブレーキとかはロードは向いてないですよね、もともと。扱い方が違うというか。シクロクロスか。シクロクロスは、ドロップじゃなかったかな、ハンドルが。あ、ディスクブレーキのロードもあるらしいですね。で、この後ユースの方にまた戻って、だいたい8時から9時か10時くらいまで話してたのかな。ユースのおばあさんなんだけど、手伝いで来られてる人なのか、オーナーさんなのかよくわかんないんですよね。もう少し若い、なんか、おじさんっぽい人もいたので、おじさんっぽいというか、あの人がペアレントさんなのかな。まかないバーっていう風に名札つけられてましたけどね。何を話すの？何話してたっけ？ものすごく話好きな人だったんで。で、結局この時もらった、お菓子は、もう全部袋に詰めてもらって、最後まで旅行ずっと持ち歩いてましたね。そう、まかないバーって書いてあるんですよ。何だったかな、確か地元の方なんですよね。で、昔はなんか満州にいたとかいう話も聞いたし。トライアスロンのハンドルってどんなやつでしたっけ。あ、そうそう、靴はつくなり乾かしてもらいました。まあそんな濡れてなかったんですけどね。
そのまかないバーの方がすぐ用意してくれて、従業員の方とでしたか、方と従業員の方なのかな、行動しよう、そうなんですかね、一方的に私がもともと自分からそんなに喋らないっていうのもありますけどね、引き上げっていうことになるのかな、ちょっとわかんないんですけど、充電はですね、この中には見えてないかな、最近新しく買ったなんだっけ、アンカーっていうところのバッテリーがですね、サイズとか容量はいいんですけど、充電時間かかるんですよね。一晩経って終わってなかったりしました。それ比べるとパワーポンドは早いかな。ただこのパワーポンドは3個買って2個壊れたんで、あんまり信用してないです。で、これで、宿配信やって寝たんですよね。これは何時ぐらいだっけ？これ夜配信終わった時ですね。で、朝までぐっすり 寝たんだったかな。この時は、しっかり寝たんだったかな。あと1分ちょい、わかりました。というわけで、この日はおしまいかな。トッシャさんの紹介忘れとかあったらとても恥ずかしいんで、この日は、USB ケーブルの方と、若い女性の方と2人でよかったかな。あとで。